皆さんこんにちは。そしてチベット This Week へようこそ。こちらはチベットテレビのデンズン・ラックフェルと申します。チベットダライラマ法そして CGA に関する1週間のニュースをお送りいたします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。中国当局に拘束されていた政治犯ゲシェ・ペンデーギャルセン氏が死亡しました。ペンバツリン出席大臣はイギリス、アメリカ、カナダへの公式訪問に出発しました。CTA はチェコ共和国のベルト・パウエル新大統領を祝福しました。ペンバツリン出席大臣はティクサイ・ケンポ・リンポチェのパトマシュリ勲章受章を祝福しました。ペンバツリン出席大臣はアルナジャルプレデー州の元大臣である故カルマ・ワンジュ氏のパトマシュリ勲章授与を祝福しました。欧州議会でドキュメンタリー映画ミッション・ジョイ困難な時代にこそ幸せを見つけるが上映されました。チベット事務所ロンドンはフィンランドとポーランドでチベット支援を呼びかけました。ネパールのチェジョチベット人教塾で行われた冬季文化研修が終了しました。アメリカが中国連邦議会ジム・マクガワン下院議員の功績を称えました。チベット事務局ジャネーブは国連人権条約機関の中国審査に先立ちチベットに関するバーチャルパネルディスカッションを開催します。昨年3月からリタン県警察署に拘束されていたカルゼチベット族自治州リタン県キョンバ村の著名なチベット人僧侶ゲシェ・ペンデギャルセン氏が今年1月26日大量不良のために死亡したと報じられました。56歳でした。当局は彼の遺体を生まれ故郷であるキョンバ村に搬送されましたけれども弔問は許されず遺体の移動も3日間にわたって禁止されました。その後遺体は北京に移行されました。信頼できる情報によりますとゲシェ・ペンデギャルセン氏は2022年3月に現地当局によって恣意的に逮捕され無期懲役を言い渡されました。1月29日中央チベット政権のペンバツリン出席大臣がイギリス、アメリカ、カナダへの公式訪問に出発しました。31日イギリスに到着した出席大臣はオックスフォードユニオンを訪れてチベットに関する講演を行いました。イギリス訪問を終えた後に出席大臣はアメリカとカナダに出発して政府関係者との会談や現地のチベット人コミュニティで講演を行う予定です。今回の公式訪問は1月29日から2月17日までです。1月31日中央チベット政権のペンバツリン出席大臣はチェコ共和国の新大統領ペトロ・パウエル氏に大統領選挙での勝利を祝福する手紙を送りました。出席大臣は新大統領が偉大な故ワシラフ・パウエルの精神を引き継ぎヨーロッパと世界の平和に大きく貢献することを期待すると述べられました。ドルマツリンデカン副議長もチェコ共和国の新大統領に祝辞を送りました。祝辞の中でダライラマ法14世と故ワシラフ・パウエル元大統領の生涯にわたる友情がチベットとチェコ共和国を非常に親密なものにしたと確信しています。チェコ共和国が故ワシラフ・パウエル元大統領の意思と伝統に従って人権、真実、チベットの価値観を維持し続けるということを願っていると述べました。中央チベット政権のペンバツリン出席大臣は1月25日に栄誉あるパトマシリ勲章を授与されたティクサイ総員の現総員長のティクサイ・ケンボリンボチェに祝辞を送りました。出席大臣はリンボチェの慈悲活動への多大な貢献に大きな誇りを抱いていると述べました。1月31日ペンバツリン出席大臣はアルナチャルプラデーシュ政府のカルマガンド・アディアミット省の省長であるチャンベイ・ワンドゥ氏へ彼の弟であり元大臣のカルマ・ワンジュ氏に
パドマシリ勲章が授与されたということについて祝福の書簡を送りました。主席大臣は手紙の中で、パドマシリ勲章はお父様の輝かしい功績を称えるにふさわしいものであり、彼の不変の意志を高く評価するものです。アルナチャルプラデシュ州の人々の生活や政府をより良くするための彼の貢献はインド全土で称賛と尊敬を集めており、パドマシリ勲章はその証ですと述べました。大臣はカルマワンチュ市のチベットとチベット人への支援を忍びました。先月31日、チベット事務所ブラッセルはチベット支援グループへの代表であるミグラス・ペクサ欧州議会議員の事務所と共同で欧州議会にてミッション・ジョイ・Finding Happiness in Troubled Time、 日本語を訳すると困難な時代にこそ幸せを見つけるを上映しました。映画上映に先立ち、ペクサ欧州議会議員はこのドキュメンタリー映画がどのようにして生まれたのかについて簡単に紹介して、現在の困難な時代に非常にふさわしくタイムリーなものであると述べられました。この映画では現代のリーダーであり、人々から最も尊敬されている2人の純粋で愛すべき、そして思いもよらない友情を見ることができます。上映会には EU の ICT 情報通信技術政策担当ディレクターであるヴィンセント・メットン氏などの欧州議会のスタッフらが出席しました。チベット事務所ブルッセルからは陸人主任玄関代表ティンレ・ワンドゥ事務局長、そしてデンジン・ノルテン会計担当が参加しました。チベット事務所ロンドンのスナンプラシー代表は1月23日から28日にかけてヘルシンキとワシラワを訪問して、両国の政府と市民団体にチベット自由運動のための支援を呼びかけました。訪問中、代表はチベットは決して中国の一部ではない、そして中国政府はダライ・ラマ法王の次の生まれ変わりを見つけるプロセスに干渉する権利はないという中央チベット政権の2つの主要なメッセージを強調しました。さらに植民地的寄宿学校無許可で行われる DNA 収集、漢民族の一種族間結婚と定住の奨励、チベットの環境破壊などに関する現在のチベットの懸念事項についても言及しました。フィンランドでは5名のフィンランド外務省職員、エワ・ビアデット国会議員、チベット支援者らと会談しました。またアメリカ政府の2020年チベット政策支援法に沿った法案の採択を要請しました。ワルシャワではモニカ・ウェリ・チャウスカ議員が議長を務めるポーランド議会のチベット友好グループの会合に参加して、マルゴール・ザタ・キダワ・ブロンスカ副議長と会談しました。ポーランド議会では議長がフラシ大王の出席を承認すると、議会は大きな拍手に包まれました。ポーランドのチベット人コミュニティと会談して、ワルシャワのチベット医療センター、カルマ・デチンチョーリン仏教センター、ヘルシンキ人権基金を訪問しました。チベット事務所ロンドンのフィンランドとポーランドへの訪問は、新型コロナウイルス感染拡大による長い活動休止を経て今回実現されました。インドとネパールのチベット人学生を対象に、チュジェチベット人教授事務所が主催した1ヶ月間の冬季文化研修が1月27日に終了しました。この研修は夏休みの間、学生たちにチベット語や伝統について無料で教えることを目的としています。チベット事務所のセブリ・ロバン・トゥルク・ガワン・ショクトブ代表は特別ゲストとしてチベット亡命議会議員タシ・ドゥンルプ氏とソナン・ノルブ氏とともに主賓として研修の終了式に出席しました。終了式では法王長のヤンテン・リンポチェ事務局長が仏教の原理とダライ・ラマ法王の教育倫理に関するビジョンについて講演を行いました。終了式には地元のチベット人学校の校長や NGO の代表も参加しました。
アメリカ合衆国連邦議会のジム・マッガーワン下院議員のチベット問題に対する揺るぎない支援を称える式典がニューヨークのチベット人コミュニティホールピュンゾクデシェで行われました。チベット人協会会長、チベット亡命議会議員で北米代表のナムゲル・チュルプ氏、チベット支援団体のインターナショナルキャンペーン・フォー・チベット ICT 副会長らがアメリカ合衆国連邦議会でのチベットの大義に対するマクガーワン下院議員の長年の支援に感謝しました。マクガーワン下院議員は講演の中で自身とアメリカ合衆国連邦議会下院のチベットの大義に対する支援は揺るぎないと述べ、今後も継続的に支援することを約束しました。彼は新しい法案の重要性を伝えるとともに、法案を通過させるために関係当局の支持を引き出すようチベット系アメリカ人に呼びかけました。式典は北米の2名のチベット亡命議会議員とニューヨークとニュージャージーのチベット人協会が共同で主催しました。ジュリー・ウォンニューヨーク市議会議員、ナムゲル・シュルプ議員、チベット人 NGO 代表、宗教団体代表などが出席して出席者は総勢500名に上りました。国連の経済的・社会的・文化的権利委員会 CESCR による中国審査に先立ち、チベット事務局ジャネーブは今月8日にチベットの現代に関するバーチャルパネルディスカッションを開催します。この討論会ではチベットに焦点を当てたアドボカシーグループが委員会に提出したチベットの現状、特に経済的・社会的・文化的権利に関する国際規約 ICESCR における中国の不履行について議論を行います。皆さん、今週のニュースはこれで以上です。ご視聴どうもありがとうございました。皆さんにとって今週も良い1週間になりますように。はい。